日本書紀の、神代官下ということで、今回から神代の巻の下の解説になります。では早速参りましょう。まず、日本書紀巻第2神代官下としてですね、神代官の上は第8弾までありますので、それに続く形で第9弾となります。内容は、前半分、国譲りと、使者の派遣という、まあ、前編ですねを解説します。まず天孫、天津彦ほのににぎのみことという、人物を、足原中津国、まあ、日本ですね、日本に、天孫降臨させようというところで、そのほのににぎのみことというのはですね、お父さん、正勝、赤勝、勝早日、雨の押し込耳の御事でですね、これは天照大神がスサノオの御事と受け入れをした時に生まれた初めての、長男男の子が正勝、赤勝、勝早日、雨の押し込耳の御事となります。でお母さんですね、ほのににぎのみことのお母さんは宅畑千々姫と言います。宅畑千々姫というのはですね、高神睦妃のみことのお子様となります。高神睦妃のみことというのはその最初に生まれた雨の水神主のみこと、高神睦妃のみこと、神睦妃の御事の三柱の一柱となります。でその本文の中にですね、高神睦妃の御事はですね、彦ほのににぎの御事を大層可愛がったと書かれております。でまあ幼かった天孫も結構、お育ちになりまして、天井に下そうとしようとします。ところがですね、その、高見睦妃の御事を下の下界を見ますとですね、まあいろいろ悪い神々がですね、蛍がこう川辺を飛び交うように、いっぱい、荒ぶる神が跋扈していたと書かれています。でこの荒ぶる状態を収めるためにですね、八百万の神様を集めてですね、足原中津国に使わす神はいないかと、忌憚のない意見を言ってくれということを言うわけです。で八百万の神は雨の御日の御事、この神がよろしいでしょうと言いました。でお父さん、彦ほのににぎの御事のお父さんの、雨の押し込みの御事の弟にあたる方がここの雨の御日の御事となります。同じく国譲りのスサノオの御事とアマテラス大神の受け入れのところに現れる神様になります。ところがですね、結局はその国譲りの交渉は大名無事の御事のもとに使わされまするけれども、雨の保秘の御事はですね、大名無事の御事にこびついてですね、一切、高見睦妃の御事に、報告をしなかった。でそれでしびれを切らした高見睦妃の御事はですね、
その雨の穂の御事のお子さん、息子さんですね、大瀬の井伊の御熊の牛、または竹御熊の牛と呼ばれる息子さんを使わすんですけれども、息子さんもまた大名無事の御事に媚びついてですね、音信不通になってしまった。でこの音信不通の状態のちびれを切らしてですね、第二の使者を送るわけです。雨の穂の御事に見切りをつけて、新たな使者として天津国玉のこの雨の若彦という方が、第二の使者として使わされるわけです。で雨の若彦はですね、また出雲の方に下ります。で宇津市国玉の神はその大名無事の神の別名としてありますので、ここに括弧大名無事の御事と、その娘さんの下照姫と結婚します。またの名を高姫、またの名を若国玉と読みます。で雨の若彦はですね、天上から使わされる時にですね、雨の過去弓という弓と、雨の母矢という矢を与えられます。でこう下照姫と雨の若彦は結婚してですね、雨の若彦はその天孫ではなく自分が、足原中津国を治めてしまおうと、画策するわけです。で高見むすひの御事はですね、音沙汰がないのを気にしてですね、七子の木地師を使わして問いただします。まあ要は木地を使わして、問いただすわけです。でその記事はですね、その邸宅の門の傍らにある桂の木に止まって、なぜ報告をしないのだというわけですけれども、雨の若彦の、雨のさぐめという、知恵のあるものがですね、珍しき鳥が桂の梢に止まっておりますということでですね、ちょっと悪い噂を流します。で雨の若彦はその七子の木地師をですね、雨の過去弓もらった弓とですね母矢で射殺してしまうわけです。でその矢がですね天井に及んで、高見むすひの神が、これは雨の若彦に授けた矢だ、国つかみと戦ったのだろうかと、まあ、でこう差し下ろして、天井に帰ってきたものを差し下ろして、その国つかみと戦ったのであれば当たらないし、もし謀反の気があるのならば、彼に当たれという感じですね、こうズンと下ろすとですね、高見無水の神はね念を込めて矢を投げ返すと、雨の若彦の 胸の上にズドンと落ちてですね死んでしまったと書かれています。で雨の若彦は、新嘗の宮にいたとも書かれております。でそれで雨の若彦は亡くなってですね、下照姫は泣き悲しんだと言ってます。その泣き悲しんだ声がですね、天津国玉天井まで届いてですね、天津国玉の神は雨の若彦の遺体をですねこう風をぶわーっと起こしてですね舞い上がらして、天井まで持ってきた。でもやという、まあ、もがりをするための建物を築きます。でそのもがりの中で、鳥にですねいろんな役目を与えます。
それに書かれているのは川狩り、これはですね、赤霊ですね、がその、と母気持ちと、キサリ餅ですね。キサリ餅と母気持ちで、あるに曰くと書かれていて、鶏にがキサリ餅、川狩りが、母気持ちなんですよと。で一つ区切られて、でまた本文になって、スズメは、月目となってます。でまたあるに曰くということですね、鳥が5人、川狩りはキサリ餅、母気持ち、ソニドリは、モノマサ、スズメは月目、サザキ、これはミソサザイのことですね、ミソサザイは鳴き目、でここの、トビは、トンビですね。でワタツクリ、カラスはシシヒトというようにですね、まあいろんなその、葬儀に関わるいろんな役目を与えたとされています。でそのもやにですね、妖怪やよ、葬儀が営まれるわけです。で葬儀にやってきたのがですね、この、下照姫のお兄さんにあたる方がですね、アジスキタカヒコネの神と言います。でこのアジスキタカヒコネの神はですね、雨の若彦とすごく、容姿が似ていたと言います。でもやに現れた、アジスキタカヒコネの神ですね、その下照姫だったり天津国玉の神だったりする、雨の若彦の遺族はですね、我が君は死なずてなお増しけりというわけです。でそれに、死人と間違えられたアジスキタカヒコネの神は、もやを切り倒してしまったしと言います。友がために弔うを、死にたる人に謝すことは何事ぞと言ってもやを切り倒したと言います。そこからですね、生きる人をもって死人を謝すことを忌むという言葉が、生まれました。でこの壊れたもやはですね、地上に落ちて美濃のもやまになったと言います。それはですね、愛見川という川の上流、今の美濃の国、だいたい岐阜県とその愛知県の間ぐらいのところですね。でそこにもやまというものが、そのもやの、ものが落ちて山となったところがもやまということですね。でこの切り倒した剣というのがですね、名前が付けられてまして、大はがり、カムドの剣というのがそのアジスキタカヒコネの神が持っていた剣の名前として伝えられております。で以上で今回の、日本書紀の神代の巻下の第1幕を終了とします。